うん、はいはい、いいです。うん。
ちゃうけどさ、すごいね。これ何時間5時間くらい燃やしたんだけど、5時間でこんだけの量になったのか。でもまだいけるよ。まだ当分いけるよこれ。あとしばらくちょっと燃やしてさ、そしたらこれが残り火。